買いました。わ、ついちゃった。かっこいいな。いらないからね。あ、やっぱそうなんだ。もう塩が入ってるから。なるほど。ご飯チャーハンして食べてほしい。ああ、いろいろ使えそうだな。あ、い。美味しいかわかんない。